花も実もあるエドロポリスは800野鳥。闇に隠れて悪を切る明るい正義の守り神、その名も秘密忍者隊。ニャンキーだ、俺たちだ。てやんでー。新プレー好プレー、ヤンキーの弱点。コーラにポップコーン、アイスクリームはいかがすか？ねえ、ちょっと売り子さん、ポップコーンちょうだい。ポップコーン。ご恩の神様、そのような遊び気分では困ります。これは憎きニャンキーを倒すための重要な会議でございまするぞ。とても重要な会議には見えないけどね。一体何をやろうっていうの？本日ご覧いただくのはニャンキーとの戦いを記録した映画でございます。ニャンキーの映画？戦いはまず相手を知ることからと申します。この映画を見て奴らを研究し、その弱点を探し出すのです。でもよくそんな映画が撮れたわね。実は密かにこのセミメカを使ったのでございます。説明しよう。ゲンダリ祭はエドロポリスのあちこちに小型カメラを内蔵したセミメカを飛ばしていた。それがヤンキーの行動を撮影していたのだ。なるほど。まああんたにしちゃ上出来だわね。恐れ入ります。ただいまより実録秘密忍者隊ヤンキーを上映いたします。映画ご観覧中のおタバコはご遠慮ください。始まりますぞ。本格的じゃない。キャー、嘘、私が主役なの？あら、カラマルもかっこいいじゃない。恐れ入ります。このセンスにはついていけないわね。壊せ壊せ壊せ何者？古来より悪の栄えた試しなし。教えてやろう、正義の心で。出たか、幕府の犬どもめ。猫なんですけど。姿を現せ。この世にはびこる悪の影、撃ってくれよ、この顔で。たとえいかなる闇だとて払ってみせましょう、この愛で。我ら正義と勝利の使徒、秘密忍者隊ヤンキー。何が秘密忍者隊ニャンキーだ。ふざけやがって。お前らなど我らカラカラ一族の敵ではないわ。やれメカ流。秘密忍者隊ニャンキー1号、通称やったろう。身長130センチ、体重35キロ、本名出身地弱点等すべて不明。ニャンキー2号、通称スカシー、身長150センチ、体重45キロ、その他不明。ニャンキー3号、通称プルル、身長130センチ、体重35キロ、その他一切不明。考えてみれば、いえ考えなくても私たちってあいつらのこと何にも知らないのね。御意。次はニャンキーどもの必殺技あれこれです。ニャンキー忍法ピンボケフラッシュ。これはただの目つぶしですね。ニャンキー忍法猫だまし。それくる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 。それ相手はお前たちの隣にいるだ。怖い。こんな恐ろしい忍法を使える自分の才能が怖い。せこい忍術ね。乙女の怒り思い知ら。
じゃない。つまんないの。何これ？立体メガネでございます。これを使いますと画面が飛び出してドワーンと迫力アップいたしまするぞ。あ、そう、どれどれ。確かにすごい迫力だわ。ヤンキー日報猫マネキンいらっしゃい。おいでおいでおいでなんで？ヤンキー日報かきむしりになっちゃった。さてこの次が問題でして、提案でメカエ道場を勝手にからくり屋敷に改装し、その上ウサ姫様を傷つけるとはその罪許せん。説明しよう。ヤッタロウの正義の怒りが限界値を超えた時、妖刀マサマサの封印は解け、恐るべき力が解放されるのだ。カラバルはエーターの私のセリフを取った。必殺レコメスラッシュ。芸人恐ろしきは猫目スラッシちょっと銀ちゃん、はいあんた私を殺す気なの？ュ。いや別にそんなつもりは。じゃあ今度はあんたがこのメガネをかけなさいよ。痛いほらかけなさいってば。おい静かに。はい。毎度お騒がせしております。ただいまよりおいしい宅配ピザの店ピザキャット名物特急便が発車されます。皆様白線までお下がりください。行きます。おっか、またピザ屋さんがお空飛んでく。そうね、たまには一切れぐらい落としてくれないかね。肘汚いね、おっか。なんなのこれ？で、セミメカが撮影してきたもので、なんだかよくわかりませんが、この親子毎回出てくるもんですから、とりあえず。そう。幸運の神たちはこれがニャンキーの秘密基地であることに全然気がつかなかった。明日もエドロポリスは日本バレだぜ。にゃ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 。まったくドジなんだから。さあ、あんなアホはほっといて早く基地に戻ろうぜ。そうね、私もお腹ペコペコ。基地ですって？戦いが終わって基地に戻るニャンキーをセミメカが捕らえたようですな。それじゃ奴らを追えば秘密基地の場所がわかるのね。うまくいけば奴らの正体も。待ってくれ。もうすぐニャンキーどもの秘密基地のありかがわかる。げんなりさい、これはどういうことなの？肝心なとこで切れちゃったじゃないの。いえ、それがセミメカがここでパッコリ死んじまいまして、何せセミの命は7日間と申しますでしょうがね。もう話になんないわ。はい、次何？あ、今までに幾度となく我々の勝利を邪魔しニャンキーのピンチを救ったお助け忍者です。あ、そう、ちゃっちゃとやってやって。私は眠いんだから。いいぞありがたや一号。やれやれありがたや一号。お助け忍者力の神助立ちするでごわす。おお、力の神。お助け忍者の一人力の神、おやつの大砲は破壊力抜群です。あの花火おいどんの人気にすっ飛ばしとるでごわすな。ぶち落としてやるでごわす。来るな。
のみっともないこと。面目ございません。次は水のことなら何でもお任せのお助け忍者ネッキーです。おまっとさん。ネッキー。これは土の中でも自由自在に動けるお助け忍者ゴットンです。お助け忍者ゴットン参上。結構奴らも間抜けね。あんたたちみたいじゃない。我々みたいとはかなり間抜け。自分で言ってどうすんのよ。どうすんの。お助け忍法砂嵐。お先でゲス。そして最後はマッハ5で空を飛ぶお助け忍者ミエトルです。間一髪だったでゲスな。おい。こいつスピードはすごいけど力は弱そうね。現代祭様、なんじゃ絡まる。ひょっとしてニャンキーどもは空を飛べないのでは。そういえば奴らが自分から飛んだところを見たことがない。では次回の戦いでは空から。うん。さらにニャンキーどものお助け忍者に対抗するため、我々カラカラ一族も闇の四人衆を呼んではいかがでしょうか。なんとあのカラカラ一族最強と言われる闇の四人衆をば。そうすれば力は五分と五分。もう二度とニャンキーに深くは取りません。よかろう、そちに任せる。はお、いかがなされましたこの神様。何かご不審な点でも。こうして見てみるとね、あんたたちって本当に弱いわね。何よこんな映画。ニャンキーのかっこいい活躍シーン見て何が楽しいわけったく。大体ね、私はどうなっちゃったのよ。主役の私が一回も出てこないじゃないの。私をおちょくってんじゃないわよ。はあ、もう一回。ああ、ちょいとそうおっしゃられると思いましてな。実はコーンの神様の特集を。私が映ってんの。そりゃもうバッチリよ。それを早くおっしゃいよ。リー。届け先の目印はと。ここよ、ここよ、ピザ屋さん。ピザ屋出す。ご苦労さん。これがヤッタロウのファーストキスだった。何これ。もう何よ、こいつ完全に欠陥品じゃないの。我慢でございますぞ。今ここでウサ姫が偽物と分かったらせっかくの計画が水の泡。悔しい悔しい。やべ。悔しい。分かったから離して。もう悔しい悔しい。こらわかりました。またですか。ちょっとこの神様、どうかお気をお沈めになられまして。いや。げんなりじゃん。意外といけるじゃない。衣装もぴったりだし。綺麗に。まあ結構いいじゃない。この色私の白い肌にぴったり。あんたね、この私に恨みでもあんのゲンちゃん。いや、それはセミメカメがこれは。あんたが家族したんでしょ。こんこつきお仕置きよ。ビシバシ痛い。まあ懐かしいミップ
娘をアイドルに仕立て上げ、そのマイクに催眠装置を仕掛けて人々を操る。この作戦は優れものでしたな。あ、そうそう、こういう時こそ立体メガネをかけなきゃ。ねえねえ、メガネプリンプリンのお尻ちゃんをアップで見ちゃうのよ。あら、くらえ。にゃの。おや、こんな人生。これは止めろ、フィルムを止めろ。もう一度今のところを見せろ。はっ。ありがたや1号、ヤンキーどもにお前の恐ろしさを思い知らせてやれ。もう一度アップにしてゆっくり見せろ。は。あれはそうか、ヤンキーのエネルギーは太陽光線だから、夜は太陽電池を使わねば動けないのだ。何ということは。奴らは闇に弱い。弱点さえつかめばもうこちらのもの、必ず。ついにカラバルによって秘密忍者隊ニャンキーの弱点が暴かれてしまった。今最大のピンチがニャンキーを襲う。その頃やったの王たちはここんとこ暇だな。暇を持て余していた。情けないぞやったろう。これでいいのか、秘密忍者隊ニャンキー。どうもすんません。やみんな、今日のニャンキーの活躍はどうだったかな。さて、今回のメカメカ忍法秘伝帳はとっても陰険な悪の黒幕老中幸運の神だ。名前は狐塚幸運の神。身長145センチ、体重25キロ。幕府ナンバー2の実力者で、将軍に代わってエドロポリスを支配しようとしているとんでもないワルなんだ。ハラカラ一族を使って次々とへんてこりんな作戦を実行するけど、結果はいつも同じ。ヤンキーにギッタギタにやられて一度も成功したことがないんだ。特技は変装。でもなぜか女の子にしか化けないんだ。もし君のお父さんがこんな趣味を持っていたらどうする？興奮するとすぐ爆発してしまう間抜けな幸運の神。でも油断は禁物だ。みんなこれからも絶対に幸運の神の応援だけはしないでね。なんだって？カラカラ一族からオイラたちに挑戦状が来た？面白えじゃねえか。この挑戦、オイラどんなことがあったって受けるぜ。なんだあのメカは。それに闇の四人衆って一体。次回キャットリンデンテヤンデーニャンキー敗北、闇の四人衆現る。テヤンデー。